様でした。お疲れ様。初めての人生カンパチキャッチ、はい、ありがとうございます。さすが鉄球の妹だ。お前が明日からの明るいカンパチライフが待ってるから。鉄球君よろしく。よろしく。お願いします。背景。イエーイ。そしてまあ型はなかったけど安定感が出てきた。そうですね。昨日の騒がしかったんだけど、ちょっと今日残念だったけど。はまたリベンジしてくれる。い。はい。ゆうこさんわざわざ運んでくれて。はい、こちらこそありがとうございまぜひした。遊びに来てください。はい。はい。こちらもじゃあもう自転車に刺激されておかげで振れました。久しぶりに振ったなって。久しぶりに振りましたね。久しぶりに俺も見て真剣に本気になってる。もうちょっと本気になろうと思った瞬間さ。お疲れ様でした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 。以上、お疲れ様でした。ありがとうございました。よいしょ。はい、振ります。